こんばんは、はるきです。今回は値段別最高の CM 戦車を紹介していきたいなと思います。チープ、ミディアム、エリートと3つの価格帯に分けてそれぞれ紹介をしていければなというふうに思います。値段が安ければ、コスパの戦車として紹介はできますし、値段が高かったとしても、その値段の価値っていうのは十分にある戦車値。なので、少しでも参考になれば嬉しいなというふうに思います。それでは、早速紹介をしていきます。まずはチープですね。10万までの、選手たちはこちらになっています。ワールドカップへの道のワイナルドゥム、そしてパストゥーグローリーの、ミリンコビッチ・サビチ、そして金のジョレンテ、そしてフットセンチュリオンズ・ミルナー、そしてフューチャースターズ・ウィロック、そしてフットセンチュリオンズ・ペッレグリーンという風な感じになっています。ワイナルドゥムに関しては、非常に、使いやすい、キャラクターの選手になってます。個人的にはおすすめで、セリエの中でもね、全然使えるような、選手にはなるかなというふうに思います。若干、フィジカルがあったらな、だったりとか、ペースがもうちょっとあればなって思うシーンは、あるんですけど、コスパの選手として10万以内でいくと、この人全然おすすめかなというふうに思います。で、ミリコビサビッチですね。同じくセリエなんですけど、やっぱり大柄の選手で、逆足が5で、スキルが4っていうスペックの高さですね。スピードはね、やっぱりどうしてもね、落ちたというか、ちょっと遅いような選手にはなるので、そこはちょっと気にしないといけないところではあるんですけど、他はほぼ完璧に近いかなっていう風に思います。10万以内でこれだけの能力揃ってるんだったら全然いいかなっていう風な感じですね。で、やっぱりこの人は CM の選手としてやっぱりシュートもこう決めきってくれるっていうところが大きいかなという風に思いますね。先ほど言った逆足5なので、両足どちらでもいいシュート放つことできるっていうのも、一つ大きいポイントかなと思います。ドリブルはちょっと重たいので、そこもちょっと注意は必要ではあるんですけど、総合的に、全然おすすめできるような、選手にはなってますね。で、そして、ジョレンテですね。金の選手ではあるんですけど、ペースが非常に速いです。金でペース88とかあるので、もしかするとこの中で一番ペースは速いんじゃないですかね。金なのに。で、それぐらいやっぱ、ほんと元の能力はめっちゃいいんですよね。なんで、ジョレンテの特殊早く来てほしいなというふうに思うんですけど、金でも、特に初心者の方だったらまだ全然ジョレンテいいんじゃないかなっていうふうには、思いますね。個人的にやっぱり、ちょっとね、身長とかも大きいですし、足も頑張って伸ばしてくれるので、で、ペースではね、速さがある選手ではあるので、普通に CM で、おすすめかなっていうふうには思いますね。ジョレンテも全然初心者の方はおすすめです。で、そして、ミルナーですね。ミルナーもちょっとペース遅いかなっていう風に思います。スピード面はあんまりないんですけど、ボディタイプストッキーというちょっとこう、ごついというか、フィジカルでゴリッといけるような、ボディタイプをしてますし、身長がそこまでないんですけど、やっぱりそこのストッキーだったりとかで、守備っていうのはしっかりしてくれるっていう風な感じですね。で、かつ44にも、なったっていう風なこともあるので、CM としては全然いいんじゃないかな。もしかするとボランチとかの方がいいかもしれないんですけど、値段も安くて、個人的にはプレミアですし、スカート刺さる人多いかなっていう風に思うので、まだ、全然おすすめできる選手かなという風に思いますね。で、そして、ウィロックですね。フューチャースターで来たウィロック。33なので、本当にこう、最強レベルの CM っていう風な感じではないんですけど、本当攻守にわたって、能力のバランスも良くて、ペースも、あって、で、ドリブルもね、全然できるような選手にはなるので、軽くて、扱いやすいキャラクターかなっていう風には、思います。そんなにこう、取られどころにはならないんじゃないかなっていう風に思いますし、パスですね。やっぱりパスが、逆足で蹴った時はやっぱずれてしまう時も、あるかなという風な感じ。ですけど、この人も、10万以内でいくと、これだけの安さで、これだけの能力揃ってる人ってそんなにはいないんじゃないかなっていうふうに思いますし、全然おすすめ、かなというふうに思います。で、そしてペレグリーニですね。ペレグリーニキャムの選手、キャム登録の選手ではあるんですけど、ちょっと今回は、
CM の選手として入れました。キャムっていうほどの選手ではないかな。どちらかというとやっぱ CM で使うことの方が多いかなっていうふうに思ったので CM にしました。まあ普通に身長が大きくて、まあどしどし運んでいくこともできますし、まあミリンコビッチャビッチに近いかなっていう風な感じですかね。比較的。なんでこう大きい選手が好きな人、まあそれこそポグバとか、まあセリエやったらラビオとか、そういう風な選手が好きっていう方はペレグリにも普通に合うというふうには思います。小柄な選手だったりとかが好きな人はちょっと合わないかもしれないですけど、まあ能力もね全然普通にバランスよくいいですし、まだ50万以内でいくとおすすめにはなるかなというふうな感じですね。でそしてミディアム10万から50万の、選手たちはこちらになってます。チャンピオンズリーグですね。 RTTF のバレッラ、そして TOTY 特別賞のペドリ、そしてフューチャースターのビティーニャ、そしてウィンターワイルドカードグラーフェンベルクという風な感じになっています。まあバレラに関しては33ではあるんですけど、非常に能力高く、なってますし、もしかするとインテルがどんどん勝ち上がっていくと、よりこう最強クラスの選手になるのかなというふうに思いますね。でこの人のバレラの場合は、まあ、逆足が3なんですけど、そんなには自分は気にはならなかったので、まあ、一応こうウィロックとね33同じっていう風な感じはあるんですけど、まあ、バレラの方が圧倒的に自分は強いかなという風に思います。まあ、能力もそうですけど、33っていうのちょっと違うかな。バレラはちょっとなんか逆足3.67とかっていうのはある気はちょっとしました。使った時に。なんで、まあそういうようなところでバレラ、非常に優秀な選手ですし、まあセリエ価格っていう風なこともあるのか、多分50万までにね、収まってるっていう風な感じだと思います。多分これがプレミアとかだったら多分50万超えるかなっていう風な感じなんで、まあ、インテルがどんどん勝ち進んでいくと、まあ、能力とともに値段もどんどん上がっていくのかなというふうに思います。まあ、特殊で久しぶりに来て、おすすめのカードにはなるかなというふうに思います。でそしてペドリですね。まあ、守備面はね、そこまで期待はできないかもしれないんですけど、やっぱり攻撃ですね。パスのうまさ、そしてドリブルの軽さ、で、ペースも上がったので、走って裏抜けすることもできるというふうな感じです。若干シュートはね、こう決めきれる力っていうのはそんなには高くないんですけど、まあ、だからこそね、ほんとこうパスとドリブルがうまいだけみたいな感じに思う人いるかもしれないんですけど、まあそれでも、非常にこうゲーム的にはやっぱりドリブル軽い選手っていうのは非常に扱いがしやすいので、まあ中盤に1人いると、この人はおすすめかなというふうに思います。2CM とかだったらやっぱり守備とかももうちょっとできないといけないかなっていうふうには思うので、やっぱ 3CM の一角とか、こういうペドリ以外の選手で全然補填ができるような、まあこう中盤の組み合わせっていうのがいいのかなというふうに思います。まあペドリ普通に使いやすいので、おすすめかなというふうに思って紹介をしました。でそしてフューチャースタービティーニャですね。まあビティーニャに関しては、まあ個人的にやっぱりスキル4で逆足が3っていう風なところ、特に逆足がやっぱり気にはなるところではあるので、まあそこを使わないようにちょっと気にしつつ自分は使ってたんですけど、まあそれなりにやれたかなというふうに思います。値段の価値っていうのは示してくれたかなというふうに思いますし、やっぱパリ・サンジェルマンの選手ってなかなか値段高かったりはするので、まあそこでね、ビティーニャ、そういう風な選手に行くまでのビティーニャっていうのは全然いいのかなという風に思います。全然普通に強かったですし、何も、全然悪くはないっていう風な選手でしたね。まあシュート力とか、まあ若干、ね、高くはないので、まあこの人もちょっとシュートを決めきる力ってそこまではなかったんですけど、まあ守備もある程度はできましたし、まあ特にインターセプトですけどできましたし、ドリブルもね軽かったりはしたので、この人でボール失うっていうことはそんなになかったかなっていうふうに思います。まあそれよりかはやっぱ CM っていうようなところで取り切るとことかも若干はあるのでね、中盤なんでやっぱりそういう風なところでの、まあこの人もそうですね、フィジカルの弱さだったりとかが、まあ、あったかなという風には、思います。取り切れないか、ビティーニャかみたいな感じで時はあったんで、
それでも総じて個人的には使いやすかったなというふうに思えた選手で、20何万ぐらいなんで、普通おすすめかなっていうふうに思いますね。でそしてウィンターワールドカードグラーフェンベルクですね。この人も非常に何でもできるような選手で、守備面はそこまで能力高くはないんですけど、能力以上に守備力を感じれるような選手になってます。身長大きくて、結構ね、フィジカル負けもしないので、しっかり取ってくれる場面も多かったのかなというふうに感じます。あとはシュートもね、結構この人うまいなっていうふうに思うので、結構ね、ケミが合う方は使ってみてもいいんじゃないかなというふうに思います。普通に 2CM、ビエラと一緒に使ってた時期があったんですけど、普通に良かったかなというふうに自分は思いますね。バイエルンで安い選手探してるっていう方はおすすめかなというふうに思います。でそして最後ですね、エリート50万以上の選手たちはこちらになってます。ウィンターワイルドカードベンゼマ、そして TOTY 特別賞バルベルデ、そしてミッドアイコンフリット、そして TOTY デブライネ、モドリッチ、ベリンガムという風な感じになってます。ベンゼマに関しては ST の選手からCM に変わったという風な感じの選手です。ウィンターワールドカードで変わりました。普通にこのベンゼマで ST をやらせるのもいいと思います。ですけどやっぱり CM 的なキャラクターでディフェンス能力も上がってるっていう風な感じにはなるので、やっぱりCM から飛び出していった、とこで決めるというようなところがより、生きるかなという風に思いますね。非常に値段もどんどん高くなっていて、今では多分190万ぐらいの選手にはなったんですけど、非常におすすめできるような、選手にはなってます。本当にベンゼマが前々作とかまでは本当にベンゼマはずっと活躍してますけど、あんまり使われないようなキャラクターだったので、このウィンターワールドかつTOTY も含めてですけど、ベンゼマが使われるような作品になってるなというふうに感じます。かつこのベンゼマは TOTY のベンゼマにもないスキルが5なので、そういうふうなところでも、おすすめできるかなというふうな感じですね。でそして TOTY 特別賞バルベルデですね。同じくレアル・マドリードの選手で、非常にスピードが速いです。TOTY の選手より速い、スピードに関しては。でかつ守備面っていうのもあるような、選手になってますし、ドリブルも、ある程度できる、軽い方に多分入ると思いますね、どちらかというと。ですし、パスも出せる、そしてシュートも打てる、フィジカルでもそこまで負けない。完璧です。完璧。この人は本当に4-4にもなったっていうようなところが、大きいかなというふうに思いますね。スキルが、4になったことで、まだ前線に行った時にスキルっていうのは使えますし、スキルがなくてもスピードがあるので、また2列目から、とか3列目からぐーんと素早いスピードで走っていって、裏抜けするってこともできるので、この人も本当に最強の選手に、なってた。TOT1 に選ばれるっていう可能性もあったんですけど、1に選ばれたらマジでやばかったなというふうに思います。この特別賞でも普通にやばいので、非常におすすめの、選手にはなってますね。でそして、ミッドアイコンフリットですね。フリットに関してはやっぱり不思議な力が、あります。能力自体はそこまで高くはないです。特に守備面なんかはベンゼマより低いので、そういう風なところはあるんですけど、この人の守備でちょっと守備弱いなって思うことは、ないですね。勝手に取ってくれますし、勝手に自分が操作しなくても勝手にふらふらついていって、なぜかボール取ってるみたいなことがあるので、勝手に相手に近寄っていって勝手に取っている、カーソルフリットだみたいな感じにできるので、できるって勝手にフリットがしてくれる、そういう風な選手にはなります。能力を多分全部見てもらえれば分かるんですけど、そんなには高くないんですよね。高いんですけど、それこそ現役の選手の方が高い選手っていうのは今ではいるんですけど、そういう風な、人たちよりやっぱフリットが選ばれる、世界レベルの、選手たちは、絶対フリットチームに入れてますし、やっぱ不思議な力としか言いようがないというか、
ちょっとフリットは固有の強さっていうのがあるっていう風な選手ですね。あまりFIFA始めたての人はあまりフリット知らない選手かなという風に思うんですけど、もじゃもじゃの頭じゃないですか。写真も。で、リアルというか、ピッチ内でももじゃもじゃなんで、まず威圧感がめちゃくちゃあって、で、かつ貫通もしないですし、しっかり取れますし、で、シュートもね、めちゃくちゃ高精度で、打てます。逆足も5ですし、なんで本当に中盤を司る選手としてもじゃもじゃ頭っていうのはちょっと要注意かなというふうに思います。値段も多分300万ぐらいするんじゃないかなと多分思うんですけど、非常に能力以上に強さが感じるアイコン選手っていう風な感じです。フリットはめっちゃおすすめです。めっちゃおすすめ。めっちゃ高いですけどね。めっちゃおすすめっていうような感じです。でそして TOTY の3名ですね。デブライネ、モドリッチ、ベリンガム。えぐいですよ。Y ですからね。TOTY ですから、そらえぐいです。全員総合値97とか98とか95とか96とかっていうような感じになってます。で、デブに関してはやっぱりシュート、一番決めきれるような中盤の選手かなというふうに思います。普通の ST 選手、以上に、決めてくれるような決定力を持ちつつ、TOTY では、守備面も上がった、かつスピードの面も上がったので、ちょっと手がつけられないような、選手になったかなというふうに思います。で、モドリッチですね。モドリッチが多分一番 Y の CM の選手の中では安いんですけど、それでも普通にやっぱり速いですし、ドリブルめっちゃ軽いような選手にはなるので、使ってそんなに後悔はしないやっぱ選手にはなるかなというふうに思います。シュートも冷静度が高いのでやっぱり決めきってくれる場面多いかなっていうふうに感じますし、やっぱこの人もさすが Y だなというふうな感じですね。でそしてベリンガムですね。本当にベリンガム非常にシュートも打ててパスも出せてドリブルもある程度できて守備面ではしっかり取ってくれるっていう風な選手で185センチっていう風な体格を生かした、やっぱり足の長さっていうのもありますし、それこそデブライネと肩を並べれるぐらいの、強いような選手にはなるかなという風に思います。本当に現代、版の本当オールラウンダーの選手で、めちゃくちゃ個人的には好きな、選手にはなるので、かつ強いっていう風な、選手にはなります。Y までいかなくとも、自分はワールドカップフェノムのベリンガムを使っててもそれでももうめっちゃ強くて十分だなっていう風に感じるので、Y でも、非常に強いような選手、おすすめができるような、選手にはなるかなという風に感じます。っていう感じで、これが値段別最高の CM の、選手たちになります。また、キャムの選手、やりたいなというふうに思うので、少しでも参考になれば嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったら、チャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。